なんだとこね。ぶつけた。うわ、すごい。すげえ。恐ろしい、はい。恐ろしい。恐ろしい。怪我知らんな。ああ、いいよ。ええ
うわー、すごい。早く見してこう。わ、見して。うん。食べていいか。うん、食べていいよ。そんな剥かないで食べるんだって。ゆっくりと。待ってんだけど、ここ。どうだ。どうだ、あっち、あっち。あっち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 。あっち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 。おお。だいたい時間が分かったぞ。もうね、芋焼くにはもうプロなんだ。でもパンは難しい。蜜だ、蜜が出てる。蜜だ。わお。よいしょ。キャベツ出てきたよ。わあ。キャベツ。わあ。玉ねぎだっけか、あ、違う、ネギだ。ネギだね。よいしょ。どうぞ。何転んでんだ。これは主になんだっけ。あ、オリエンタルポピー。オリエンタルポピー。いやー、もう早く外に植えてくれって言ってるな。